3、2、1。おはようございます。めっちゃ緊張してんじゃん。改めてね、おはようございますということで、今日はね、カメラマンがいるんですよ。まあカメラマンつってもね、一緒に仕事してる仲間なんですけど、まあ前チンっていうことなんで、皆さんね、ぜひね、前チン可愛がってあげてください。お願いします。お願いします。はい、僕今日カメラ持ってないんでね、この映像の手ぶれがひどかったら前チンのせいなんで、ね、やめてやめて今日なんですけど、久々にね、緊急事態が明けてお酒もね、提供が戻ったってことなんで、久々にちょっと前チンと飲みに行こうかなと。いや、楽しみにしてましただいぶ久々なんですよ、川崎のみの撮影もう2ヶ月ぐらいやってないかな。だから久々の再会なんで、ちょっと今日はね、いつもお世話になってる前陣と軽くね、ぶらりと歩きながらいい店探してね、ちょっと飲みに行こうかと思ってますよ。だってめっちゃ緊張してんじゃん。いやもうね、喋ってよもっと。そう、考えちゃってる、ダメだちょっとね、足も震えてるし。一応ね、カメラマンだけど、今日カメラマンだけじゃないから呼んだ理由が。そうですよね。そう、一緒に飲もうっていう話だから、ね、演者だから。そうですよね。喋、って喋って頑張りますじゃあとりあえず現在の時刻、まあ飲みに行くの8時までだから、今日今4時50分ということで、だいたいね5時ぐらいから店開くんで、はい、さーっとちょっと歩きながらいい店探しますか。またね、俺は緊張してないからいいけど、毎日緊張してるからさ、うん、飲んでも酔わないかもね。いや、酔うかもしれないです、逆に。あー、これカメラ手ぶれすんな。もうね、すでにね、結構震えてるんですよもうね、嫌なんですよ。ってことで店見つけましたね、目星とこ。って言っても連れてきたことあるよね。そうなんですよ、ご飯で。焼き鳥の美味しいとこですね。めっちゃ焼き鳥うまい店なんですよ。白レバーとかね、結構希少部位が通常メニューで毎日置いてあるんで、かなりレアなんだよね。普通に飯食いに来る時とかもよく来るんだけど、行っちゃいます。行ってみましょうか。じゃあここから撮影交渉ですけど、毎日行ってみる。行ってみますか。じゃあやっと乗り気じゃん。ちょっとまあ言われたら行くしかないですね目で圧かけられてたんで今。いや、そんなことない、そんなことない。ここっす、緊張する。緊張しました。緊張する。え、今緊張する。これもう緊張してますよ。交渉も。はい、2人なんですけど、今ちょっと YouTube の撮影をしてて、ちょっと飲んでる風景、お客さん映らなくて全然大丈夫なんですけど、きついですか。ごめんなさい。ちょっと難しそうです。そうね、で行こうか。断られた。断られました、しっかりとしっかりと断られた。心折れるよね、結構ね。心折れましたね、とりあえず。まあ飛び込みだからね、今までも何回か行って、はいはいはい、結構断られてるしね。本当ですか。うん、結構心折れるよ、あって思う。どこにします。これにします。肉刺し早くね。いや、なんか行けるとこ行っとこうかなみたいな。あー、そこ新しくできたとこあるんだよな。どこですか。そこ天ぷら酒場。行ってみる。ちょっともう店員さんともやってるんですよ、うん、どうぞじゃあまた行ってくる。ちょっと任せてください。はい、お酒あります。すいません、今 YouTube の撮影してて。あ、はいはい。ちょっと店内で飲んでる風景とかちょっと撮影したいなと思ってるんですけど、はい、ちょっとお客さん映さないように。あ、全然大丈夫ですか。一応プレオープン中でそれだけでしょ。はい、はい、ありがとうございます。本当にありがとうございます。ありがとうございます。いいっすか。ありがとうございます。お好きな席にどうぞ。はい、ありがとうございます。その前にちょっと。あ、はい、そうですね。これもしっかりと、ありがとうございます。よろしくお願いします、はい、それと当店マスク会食、マスク飲食員っていうのを出させていただいているので、はい、お食事をするとき以外基本的にマスクをしていただいて、はい、こう食事するときはこう片目に外してみたいな感じでお願いしてる。ちょっとご協力をね。わかりました、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。何の撮影なんですか。川崎に住んでて、はい、でやっと緊急事態開けたので、飲み歩きを昔から撮ってたんですけど、一回やめてて、それをまたちょっとやろうかな。川崎飲み歩き YouTube 的なやつですか。今それをやってますね、まあ、ちょっと撮れるなっていうことで酒好き大好きそしたらね、ここのお店なんですけど、今ちょっと大将の方からご説明いただいたんですが、ビールマイスターという認定を取っているみたいで、まあ、ビールがまずうまいで、あとはね、天ぷら屋さんなんでお茶割りがうまいってことなんで、とりあえず飲み物頼んじゃおうか。そうですね、どうします。自分もビールで。ビールで、ね、自分もっていうか、もう勝手決められちゃったじゃあ生2つお願いしていいですか。生2つください。今ね、マスク会食ってことなんで、飲むとかね、食べるときは若干外して、食べるときには戻すっていうお店なので、まあ本当にね、感染対策もしっかりしてて、結構ね、安心して飲みに来れそうなお店ですね。来ました。こちらはもう完璧なる、完璧なる生ですね。完璧なるパーフェクト。うわ、ザ・パーフェクト。えっちゃうまそうですね。ザ・パーフェクト。さあ、いただいちゃいますか。さあ、ガトさん、乾杯。お疲れ様です。いただきます。いただきます。いただきます。あ、うまい。泡細かいですね、確かに。さすが。
すっごい滑らか。そうなんです。はい、あと待って。初めて飲みた。初めて見たな。もう一杯ですか。今日ちょっと日中暑かったじゃないですか。やっぱ生うまいですね、こういう日は。先付けの自家製のゆず大根をいただきます。ありがとうございます。いただきます。先付けのゆず大根でございます。天ぷらの薬味ですね。ありがとうございます。ピンクソルト、抹茶塩、からしマヨと、肉味噌です。ありがとうございます。ザ・セカンドパーフェクトですね。ありがとうございます。一通り来たいですね。そうね、なんいろいろ来たいよね。ちなみに天ぷらおすすめあります？全部です。そうですよね。良くない話を聞いてしまいました。全部ですよね。確かに。だし大根2つと、はい、エシャーレットが2つと、はい、うまつくね2つ。よろしくお願いします。これ野菜のネタとかこんな感じっすね。たまんねえな、これ。これたまんないですね。こういう喋りの空気感とかはめちゃめちゃ川崎なんですけど、お仕事と内装が全然川崎っぽくないんで。だからこうちょっと気兼ねなくおしゃれだけど入れますね。川崎民おしゃれなとこ入りにくい人多いからな。ディープな感じですね。ディープですね。ちょっといただいちゃいますか。いただきます。いきます。最初にね、だし大根が到着したんでこれ食べちゃおう。よいしょ。うん、これ見えるかな。こんな感じですね。ここ1年ぐらいで急にね、やばいです。急性調整長じゃん。ありがとうございます。もう俺いらねえんじゃないか。うわ、うまっ。すっごいこれ、マジ、この時代の最近。皆さん何を、あ、そうだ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 。俺が普通に食ってるからあれだけど、熱いよね、めちゃめちゃ。もう慣れてるからさ、あっちいいのは。これまたあれですね、あの柔らかすぎないのがいいですね。ジュクジュク溶けちゃうよりも、はい、ちゃんと大根感ある方がやっぱ、そうで、でも染みてるんで、で普通の天ぷら衣じゃないね。そうですね、うん、初めてです。うん、こんな感じ。だいぶね、薄衣だよね。衣が薄い。薄、そうそうそう。うん、めちゃくちゃうまい。食べちゃおう、食べちゃおう。いや、これめちゃめちゃうまい。すいません、僕こちらも生追加でお願いします。止まんないですね。嬉しいな。幸せそうな表情が、いや最高です。うまいですね。でも本当この辺りの通りが最近すごいこう店舗入れ替えが激しくて、ちょっと信号渡ったところにもあの韓国系のフライドチキンとか出してるようなお店だったりとか、はいはいはい、うまい飯食ってうまい酒飲むのが一番幸せだね。ということで続いてね、エシャレット到着しましたね。これエシャレットって何ですか。俺も何なのか分かんないんだけど、あのつまみでよく食うやつ。まあお好みで味噌マヨとかでも合うし、細長いらっきょうみたいなやつ。あ、うん、はいはいはい、ありがとうございます。マイチンのもらっていい、これ何ですか。マイチンのそのエシャレ、初エシャレットもらっていい。エシャレットいいですか。じゃあいただきます。こちらこの味噌で、うん、かっそう。出来たてだからあっちいよね。うまい、うまい、うまい。これらっきょう？らっきょうではないんだけど。いや、らっきょうではないよ。らっきょうではない。めっちゃうまいし。近いものはあるけど、らっきょうではない。とりあえず。歯応えめっちゃいいっすね。そうね、縦にね、筋が入ってるのよ、エシャレット。味噌、南蛮味噌みたいなやつなんですね。味噌はね、馬肉味噌ですね。馬肉味噌、馬肉もあるんで、馬肉で。あー、すぐ食べちゃう。うん、うん。いい、幸せな顔。いや、やだ、幸せな顔。うん、ビールさ、うん、うまい。エシャレットってやっぱ生でしか食わなかったですけど、火通すとこんな甘いんですね。甘くなりますね。ちょっとホクホクしてね、肉みたいな感じで、ね、うん、ちょっとなって、はい、火通ったニンニクと玉ねぎのいいとこ取りみたいな、甘い、甘いし、うまい。これ、うわ、あ、これです。うまつくね、ありがとうございます。絶対美味しいね、これ。ありがとう。
いいっすね。うまつくねの方はおすすめのこれからしマヨにつけてしていただきます。うわ、健在。あ、今日後にもう一回行きましょう。これめっちゃうまい。うわ、これリピートだわ。うまっ。こんばんは。からしめっちゃ合う、うん、あと気になってるもの合う。アイガモ、アイガモ、あ、アイガモ串もいいね。サメ頼んだ。頼んでない。あ、上手、上手、上手行く。上手行こうか。今3品しか頼んでないから、これで一応頼んだのは終わりかな。上手とアイガモ。なんか野菜系行きたいっす。俺やっぱアスパラ行きたいんだよね。シンプルなところをついて。やっぱアスパラ店はうまいじゃん。いいパターンっすね。じゃあすいません、追加でサメを2頭、アイガモ串を2頭、あとアスパラも2で、で、あと生1で、あ、自分も、あ、じゃあ生2でお願いします。こっちが本命ですね。こっちがもう、あと追加で大人の塩辛も、大人のやつで、はい、大人のやつでお願いします。アダルティーでお願いします。言い方これ、大人の塩辛到着したんで、これちょっとね、これつまみながら酒飲もう。おいしい。めちゃめちゃうまいね。なんでもうまいね。このペースで飲んだらさ、2軒目無理だね。ナスカさんはね、全然無理だな。普通のペース。アスパラ来たね。インサートとかどうでもよくなってきた。忘れてると思って、うん、もうどうでもよくなってきたなと思って。またアスパラが長くてうまそう。いただきます。どうぞ。皮はなりますよね。めっちゃうまい。めっちゃうまい。かわいいか。これ普通のアスパラじゃないですね、たぶん。さあ、何かペイ。ありがとう。全然違う。本当に、はい、すぐ揚げていただいて、食べれるのがめちゃくちゃいいなっていう。ちょっとこれ、アスパラいただきます。上手に焼きました。竜竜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 。アスパラ甘い。あー、うまい。うん、まいこれ。また全くね、この筋が感じないぐらい噛み切れるから本当に柔らかい。このからしマヨめっちゃ合います。すぐなくなっちゃう。うん、うまい。衣がね、薄衣だけどサクサク感もあるし。ちょっと追加でトロタクも2でお願いします。トロタクの天ぷらって何？未知数ですね。未知数、聞いたことないけど。この前8日に小田田君って予約書に書いてあったから。いやもう、それだから十分よ。切ります。いやもう切りたい。回したくない。ありがとうございます。サメ来たね。そのまま味出てってことなんで、これそのままでいただきます。うまっ。やっぱサメって煮付けとかもう火が入りきったやつしか食べたことないんですけど、こういうその半レアみたいなのが食べたことないんで、なんかパサパサしてるイメージだったけど、こんなに脂乗ってるんですね。いや、めっちゃ美味しかった。うん、パサパサしちゃうんで。あ、サメってこんなにうまかったんだ。いや、めちゃくちゃ美味しい。うまっ。こんな無理だろ。サメに食べない。気仙沼のモカサメって知らない。あ、気仙沼なんですね。俺ずっと思うんだけど、なんか和製ジョニーデップというか、たまに言われる。初めて会った時からずっと思ってんだよね。濃いよね、顔。そうなんですよ。でも普通に日本ですよ。両親は一応九州の天草市
多分どっかたどればあれなと思って。ああ、じゃあ、はい、どうも。ありがとうございます。からしマヨ、からしマヨで味噌とかでどうぞ。ありがとうございます。これ続いてこれ合鴨串でございますね。これからしマヨか、まあ、味噌みたいな話だったね。酔っ払ってるし我慢できない。先行ったくね。行きましょう。やらかうまい。やらか、全部うまい。なんか何がどうとかじゃなくて全部うまい。あいがもってさ、こういう揚げたりとか高温で火入れすると砂肝ぐらい硬くなるのよ。本当に鶏のもも肉ぐらいふわふわしてるし柔らかくて。あ、ユッケでありがとうございます。卵混ぜて食べてください。こちらがね、うまっとろユッケということで、これね、いかしていただきます。ユッケ好きなんですよ。うわこれ、あ、ちょっと待って、酔っ払って距離感が痛い。距離感が分かんねえ。正解。マジでうまい。まだ正直ね、あのメニュー数も含めて来た時、天ぷらとかも思ったよりも量多くなかったから、うん、なんか、ね、あ、メニューこんな感じなんだと思ったけど、一品の満足が大きいから、このメニュー数でもむしろ多いぐらい。うん、確かに3回4回来てやっといけるみたいな。マジ2杯目、はい、3杯目改めて、はい、乾杯。よし、よし、全部出てる。いや、俺もお腹いっぱいだよ。すげえな、マジ。いや、マジで美味しいっすね。いや、美味しいんだよ、美味しいんだけど、あの美味しくて食えるかどうかっていうのは別問題だから。いや、美味しいものはずっと食えますよ。そんなことはね。そんなことはね。美味しくてもお腹いっぱいになるから。これが味玉店だね。そうですね。どうぞ。カマンベールも来たよ。 あ、そうだ、忘れてた。一回行っちゃって、それも。そうですね。でも暑くないですか？全然暑くない。本当に暑いんだよ。暑いんですよ。わかるんですよ。それをちゃんとメンテナンスで、あのケースちゃんと人間の体が人間とかじゃないと、そういうところがどこもあるんですよ。あー、うまい。めっちゃうまい。めっちゃうまい。いや、マジで腹いっぱいだね。いや、本当そうですね。超いい感じですね、今。もう終わりか、じゃあ今日は。終わりですね。頼んだのは。はいはいはい。まあ、でも天ぷらだからさ、はいはいはい、まあ軽くはないじゃん。そうですね。2軒目とかじゃなくて1軒目に来てちゃんとね、美味しいを味わってほしいで、みんなに。ああ、そうかもしれないです、うんうん。これがこの全部は彼があのメインになってます、ね。あ、いや、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。このね、お店の店長さんはあだ名マサトって書いてあるんですけど、今ね、僕が大将だと思ってた代表取締役は、これ見てください、ボスって書いてあります。あだ名がボスって書いてある。確かにボスでしたね。ボス感はありますね、確かに。いや、でも本当美味しかった。ありがとうございます。馬とかアイガンとかもそうだし、豚バラなんか特にですけど、今原価上がってるじゃないですか。バラなんか特に、はいはい、それでなんかこれで1本この値段出すのって俺すごいと思うんだよ、うん、人脈とかある程度のお付き合いがあってやれることなんで、普通の個人店じゃ真似できない金額というか、安価で美味しいものがいただけるっていうのは本当に強みなお店なのかなっていう。来た方がいいってことですか？絶対来た方がいいでしょ。いや絶対来た方がいいでしょ。めっちゃ楽しかったね。いや、楽しかったっす。もうお腹いっぱい？お腹いっぱいっす。ちゃんとお腹いっぱい。ちゃんとお腹いっぱい。本当にお腹いっぱいっす。満足っす。でもだいぶ顔赤くなってきたね。いや、もういつもです。いつも赤いっす。まあ、3杯目だとね。そうなんですよ。いつも弱いんで。めっちゃ楽しかったな。いやー、ありがとうございます。ごちそうさまです。てか、お会計してないと。後でね、ちょっと後ほどするけど、一応条例的に8時まで飲めるから、はい。飲み行きますか。そうっすね。この後プライベートで。プライベートで行きましょう。